それでは発表時間は30分です。拍手でお迎えください。よろしくお願いします。はい、それではですね、お前はまだ本当のジャンゴアスキーを知らないという表題で、私伝蔵が、お話をさせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。まず簡単に自己紹介をさせてください。山田伝蔵という名前で、やらせていただいてます。本名ではなくハンドルですが、基本的にこの名前で生きています。ラプラスという会社におりまして、ラプラスで、データベーススペシャリスト、あとバックエンドエンジニアなどを主に担当しています。で、ラプラスという会社なんですけれども、すべての人に最善の選択肢をマッチングするという、ビジョンを掲げて活動している会社で、現在ですとエンジニアさん向けに、ポートフォリオを自動で生成するようなサービスを、展開しております。今今回もスポンサーとして参加しておりますので、よろしければ企業ブースの方で、お立ち寄りいただければと思います。いくつかグッズも配っております。ポートフォリオとしてはこんな感じの、サービスが、こんな感じのポートフォリオを、登録するだけで自動で生成してくれるようなサービスを今は展開しております。はい、それでは、セッションの内容に入っていきたいと思います。本セッションの概要なんですけれども、例えば ASCII、 あるいは WebSocket、 あるいは Django Channels、 Async Viewこういった単語について、ご存知の方もいらっしゃると思いますが、こういった形の概要でしたりとか実際の話などを交えながら、ここの4つのキーワードについて皆さんに理解を深めていただければと思い、本日はお送りしていきたいと思います。まずでは、Django の ASCII 対応についてお話をさせていただきます。そもそも ASCII という単語なんですけれども、これがどういったものかという話なんですが、これはアシンクロナスサーバーゲートウェイインターフェースの頭文字を取って、頭文字を取ったものです。でこれを日本語に直すと非同期サーバーゲートウェイインターフェースという形になりまして、非同期以外がそのままカタカナになっただけなんですけれども、非同期で、サーバーの、インターフェースとして機能するという意味合いになります。でこれがASCIIの、ドキュメントから抜粋したものなんですけれども、 ASCII は、ウェブサーバー、フレームワークおよびアプリケーション間の互換性のための長年の Python 標準である ASCII の、精神的な後継者ですというふうに書かれています。 ASCII を調べたはずなんですけれども、ASCII という別の単語がまた出てきてしまいましたと。で ASCII とはそもそも何ぞやという話なんですけれども、こちらの方はおそらく知名度といいますか、ご存知の方がとても多いと思うんですけれども、これはウェブサーバーゲートウェイインターフェースという単語の頭文字を取ったものでして、日本語に直すとウェブサーバーゲートウェイインターフェースという形で何も日本語にできないんですけれども、ASCII が非同期という単語を掲げているに対して、こちらも同期的に動くんですけどものとなっております。で ASCII 自体は Python の規格などを定めて PEP の方にも規定されたもので、 PEP333 と3333にそれぞれ規定されています。でそもそもASCIIというのも2003年に生まれたもので、これがもう長い間もの Python のウェブの中では標準として使われていて、でわざわざ新しいものを作らずにASCIIをアップグレードして、いろいろやっていった方がいいんじゃないかという話もこのASCIIドキュメントに書かれているんですけれども、そういった疑問に対してはASCIIというもの、これは2003年に作られたもので、それ以降例えば WebSocket などが生まれたりとか、ウェブを取り巻く環境というのはかなり変わっていて、この当時作られたこの規格では対応できないことが多々あるから、それで対応していくと無理が出るから、新しいものを作ろうみたいな試みで、作りましたよという話が書かれています。で ASCII はじゃあ PEP になっているかというと、これ今のところ予定はないようです。何度かなるかもしれないみたいな話題に上がっていることもあるんですけれども、今のところはそうすることはないだろうという話になっています。で、ちょっとASCIIとASCIIっていうのを概要といいますか定義みたいな話をしてきたんですけれども、これはそのまとめるとアプリケーションサーバーとアプリケーションの間の規約、規格みたいなものになります。でもうちょっと具体的な例を用いて説明をしていくと、例えばウィスキーなんですけれども、アプリケーションサーバーでは U ウィスキーだったりとか G ユニコーンと呼ばれるものがスタンダード一般的に使われているかと思います。この中でもウェブ開発を Python にされている方はどちらか使っているんじゃないかなと思います。またアプリケーションフレームワークとしてはJangoでしたりとか、フラスク、あるいはボトルといったものが ASCII の対応のフレームワークとして知名度が高いものかなと思います。
で、このアプリケーションサーバー、ユービスキーから例えばジャンゴを呼び出すときも、フラスコを呼び出すときも、ボトルを動かすときも、基本的に SK という規格にのっとっているので、どんなアプリケーションを動かそうかっていうのは、アプリケーションサーバーが考えずに、SK 対応だからって同じ設定で動かすことができる。この2つのアプリケーションサーバーとフレームワーク間、アプリケーション間の、共通言語として定められたものがこの SK というものです。でもしこの SK がなかったのでもしなかったのであれば、UWSK で Django を動かす方法、UWSK でフラスコを動かす方法、UWSK でボトルを動かす方法のように、その対応するアプリケーションごとに、まあ、いろんな書き方を用意しなければいけないということになるんですけども、そういう煩雑さがなくなっているのはこの UWSK が定められているからです。で、同じように ASCII も、同じような構成になっているんですけれども、アプリケーションサーバーとしては現行 UBCON でしたりとか、ハイパーコーン、あとはダフネといったあたり、この3つのあたりが、比較的よく効くのかなと思います。多分ユビコンが一番効くのかなと思いますけれども、あとアプリケーションフレームワーク、 ASCII に対応しているアプリケーションフレームワークとしては、もう今回前タイトルにも挙げていますけれども、 Django も ASCII に対応しましたので、 Django も当然対応していますし、あと今かなり勢いがあるところでいくと FastAPI なんかは、そうですね、かなり名前をよく聞くようになったかなと思います。でフラスクなんかも、USK 対応としてもともと出てたんですけれども、ASCII にも対応してますので、こちらを使って ASCII アプリケーションを作るっていうことも今は全然できるかなと思います。ちょっとフラスクと FastAPI に似ているところ多いかなと思います。 FastAPI の方が結構勢いがあるので、今だったら FastAPI を選択するのかなとは思います。でちなみにラプラスはちょっとアイコンすらないダフネっていうアプリケーションサーバーを採用しています。っていうのもダフネはASCII のアプリケーションを動かす上の参照実装に限りなく近い形、一番素直といいますか、ASCII はこうあるべきみたいな形で用意されているアプリケーションサーバーなので、ASCII に一番乗っ取った動きはしています。ただパフォーマンス的には、他のユビコンとかの方がおそらくというか基本的には優れています。ただ、導入時期の関係で今もダフネを多分4年ぐらいですかね、本番で運用しているような形になります。で、ここまで USK とか ASCII の、言葉の話をしてきましたけれども、もう少しコードとして見ていきたいと思います。USK の最小ケースとしては、こういった関数になります。これ 1,2,3,4,5,6 行のコードなんですけれども、これ自体も USK のアプリケーションとして機能します。USK として求められていることは、呼び出し可能なオブジェクトで引数を2個取るということ、第一引数がエンバイロン、第二引数がスタートレスポンスみたいな形のものが渡ってきます。そしてこの第二引数で渡ってきた呼び出し可能オブジェクトを使って、ステータス情報とヘッダーを、クライアントに変装し、その後レスポンスボディとしてイテラブルな、バイト文字列を戻すことというのが期待されています。だからこれさえ守っていれば、ASCII として動くことができます。で一方 ASCII の場合、これちょっと HTTP の場合ではあるんですのコードの例なんですけれども、呼び出し可能な非同期オブジェクト、アシンクデフで定義された非同期オブジェクトであることが必要で、引数は今度は3つです。スコープ、レシーブ、センドの3つの引数を取ることを期待されています。で、このスコープは、ASCII におけるエンバイロンに近いんですけれども、接続の詳細を含むディクショナリが渡ってきます。そしてレシーブは、クライアントからのイベントを受信するための呼び出し可能オブジェクト。センドについてはクライアントへメッセージを変装するための呼び出し可能オブジェクトが入ってきます。で実際スコープタイプにはプロトコルが入っていますので、ここに HTTP だったらとか WebSocket だったらみたいな分岐を書くことができます。そして今回だと HTTP の場合なんですけれども、まずその第3引数で渡ってきたセンドを使ってクライアント側に HTTP レスポンススタートというメッセージを変装します。これは先ほどの USK におけるスタートレスポンスにとほぼ同じ処理をしています。ASCII と違うのは ASCII がその HTTP に縛られてはいないので、どういったメッセージを送るかっていうのはタイプのキーのところで、HTTP レスポンススタートっていうのはここのキーの部分でどんなメッセージを戻すかというのを含めています。でここで、ヘッダーでしたりステータス情報を戻した後に実際のボディ、今回だとハローワールドのバイト文字列を HTTP レスポンスボディというタイプを使って、変装する。これが ASCII の最小ケースになります。で、これでも映ってんのかな、ちょっと待って。これデモといってもあれですが、先ほど見せたその ASCII の小さいファイルですね、最初の ASCII のコードをダフネとハイパーコンで設定変更なしに動きますよっていうところだけ少しお見せしたいと思います。
今ダフネを使って、先ほど見せたサンプルコードと同じものを起動しました。でこの状態で、ローカルホスト発生すると当然ハローワールドを普通に書いていきます。ちゃんとアプリケーションサーバーとして機能していて、で、実際にそのスコープの中身なんかを見るとこんな感じで、どのクライアントから、どういう URL にアクセスされたかみたいな情報が入ってきています。でこれダフネを停止して、同じようにハイパーコーン、ハイパーコーンもこのアプリアスキーのアプリケーションを動かしてっていう設定しかしていませんが、そのままで起動して同じようにやると、同じようなコード処理になってきますよっていう、このようにそのアプリケーションサーバーが、アスキー対応のアプリケーションサーバーであれば、どんなアスキーアプリケーションも別に設定をそのこのアスキーアプリケーションだからみたいな書き換えをすることなく動かすことができるというのが、そのアスキーでしたりとかウスキーのメリットということになります。ここまでで ASCII や ASCII 自体の基本的な話をした後に、Django における ASCII や ASCII の話をしていきたいと思います。Django を普通に本番デプロイした方は分かると思うんですけれども、クリエイトプロジェクトをした時点でこんな感じのファイルができるかなと思います。で、ASCII 対応した Django が3系からなんですけれども、3系以降だとこういった感じで ASCII Pi と ASCII Pi っていうのが自動で最初に作られていると思います。でこの2つのファイルっていうのは、その先ほど見せた、ウスキーであれば UWSKI、G ユニコーン、アスキーであれば、ハイパーコーン、ダフネといったアプリケーションサーバーにおけるのサーバーのための Django のエントリーポイントとなるファイルです。実際にその Django のドキュメントでも、G ユニコーンで動かす場合は、その作られたウスキーパイを指定してくださいというふうに書いてありますし、アスキーのパイ、ダフネで動かすんだったら、そのアスキーパイのアプリケーションというものを指定してくださいというふうに書かれているように、これらの自動で生成されたファイルを使ってみてねという形で紹介されています。もちろんファイル名は変えられます。で実際に中身を見ていくとこんな感じになっていて、これウスキーパイなんですけれども、やってることはJango Core Whiskey っていうモジュールから Get Whiskey アプリケーションというものを取り出して、それをコールしたことによって得られるアプリケーションをアプリケーションという変数名で宣言しているだけです。でこれだけだと少しだいぶ隠されているので分かりづらいんですけど、もう少しコードの中に入っていくと、実際にウスキーハンドラーというものがJango の中にあって、これが呼ばれています。でこれを見ていくと、そのコール、呼び出し可能オブジェクトになっているので、アンスコアンスココールというところの定義を見ると、セルフを除いてエンバイロントスタートレスポンス、先ほど見た最小ケースのウスキーと同じように2つの引数を取るような作りになっています。そして途中でスタートレスポンスという第2引数で渡されてきた呼び出し可能オブジェクトを使って、クライアント側にヘッダー情報を変装して最後にレスポンスを戻すと。先ほどのサンプルですと固定の文字列ハローワールドを必ず戻すように実装されていましたが、実際 Django とかの場合はここでその省略されているところも含めてなんですけれども、このスタートレスポンスだったりレスポンスを返すまでの間にエンバイロン、接続してきた URL とかの情報をもとにどのビューを使うかっていうのを判断して、実際にビューを呼び出してレスポンスを得て、でその上でそのレスポンスを変装するように作られてはいるんですけれども、アプリケーションサーバーからしたらこのコール、この関数を呼び出せば期待した結果が手に入るという形で規格通りに作られています。で同じように ASCII Pi を見ていくと、 ASCII Pi も実はもう ASCII とほぼ同じような形になっていて、間違い探しになるんですけれども、本当に違う箇所はこの Django Core ASCIIっていうインポート元がウスキーじゃなくてアスキーになっているところと、ゲットウスキーアプリケーションではなくてゲットアスキーアプリケーションになっているところ、それぐらいの差しかありません。で、同じようにこれだけだとよくわからないので、中に入っていくと、アスキーハンドラーっていうクラスが、Django の中にはちゃんとあって、でこれも見ていくと、このコールの部分が先ほどはデフコールでしたけども、アシンクデフコール、非同期の呼び出し可能オブジェクトになっていて、先ほどの最小ケースの ASCII と同じように、スコープとレシーブとセンドという3つの引数を取るようになっていると。で、ちょっとASCII の場合はですね、処理がまたかなり分岐するので、ちょっと実際セルフハンドルというところの実装のところに全部流されてはいるんですけども、この中でプロトコルに応じたというか、処理に応じて適切なタイプでの変装をするような形になっています。なので、ダフネだったりとか、予備コーンとかは普通に、この ASCII ハンドラーを普通に呼び出すだけで、ちゃんとアプリケーションの結果が返ってくるんだっていうのを理解しているわけです。それで一応 Django の ASCII と ASCII の話を少しさせていただきました。で、ここから Django チャンネルズと ASCII の関係についてお話をしていきたいと思いますが、この会場の中で、Django チャンネルズという単語、あるいはライブラリの名前を知っている方ってどれくらいいらっしゃいますか？もし可能であれば挙手いただけると幸いです。結構知っている。
結構知っているが身内が結構多かったですね。身内の、はい、ジャンゴチャンネルズっていうのは、これチャンネルズ の、 あのドキュメントの頭のところから持ってきたものなんですけれども、まず簡単に言うと WebSocket などのプロトコルをサポートするためのジャンゴの拡張ですと。でこのジャンゴの拡張、ジャンゴチャンネルズは ASCII をベースに構成されているというふうに書かれています。で、ジャンゴチャンネルズ、ちゃんと開発されているといいます、ジャンゴのグループで開発されているライブラリーで、現在が3系になります。で、僕はちょっと最近見てなかったので、普通にちゃんと4系がもうベータで出ているので、まあ、おそらく4系が間もなく出るんだろうなと思います。で、これ2018年にパイコンにお邪魔させていただいた時の僕の資料からなんですけれども、当時ジャンゴチャンネルズを使って看板トレロみたいなやつを作ろうみたいな登壇をさせていただいた時なんですけれども、ジャンゴ 2.1 とジャンゴチャンネルズ 2.1 での構成をちょっと紹介させていただいていまして、これが当時ラプラスで採用したバージョンだったんですね。なんでラプラスはジャンゴ2系とチャンネル2系の組み合わせで本番導入をして、そこから今4年ぐらい経っているという形になります。で、ジャンゴの2系はちょっとサポートの関係でも 3系に移行してるんですけども、チャンネルズがまだちょっと 2.4 かな、2系の最新化なんかだと思うので、これは3系にさっさと移行したいなと思っています。で、このチャンネルズ2系と、まあ、ジャンゴ2系の時代からあるものなんですけれども、ジャンゴの ASCII サポートって3系から始まったんですよね。だから2系ってまだ ASCII のサポートなかった時代でした。なのでこの時代のチャンネルズっていうのは2系のチャンネルズが ASCII 全体を全部担っているような時代形になっています。だからそのジャンゴは一切もう介在しないといいますか、ASCII の部分についてもチャンネルズが全部自前で持っているような時代でした。なので当時のドキュメントなんかを見ると ASCII パイ先ほどお見せしましたけど、そのものもそもそもジャンゴじゃなくて、まあ、自分で作ってくれよんって書いてあったんですね。ちょっとここにコード書いてあります。これさっきお見せしたASCII パイとほぼ同じようなコードではあるんですけれども、まあ、それを自分で作って頑張ってねっていうふうに書かれてました。ただ、ここさっきジャンゴコア ASCII からインポートしていた GetASCII アプリケーションの部分はチャネルズがやってたので、チャネルズルーティングっていうところから GetDefault アプリケーションしてくれねって書いてあるっていうぐらいの差でしかないんです。で、まあ、2系はまあチャネルズがそのジャンゴがサポートしていない以上、チャネルが全部ASCII を担当してましたけれども、3系っていうのはジャンゴがASCII 対応を始めましたので、チャネルズ自体はジャンゴと協調して ASCII を担うように変わりました。でそもそもジャンゴ3系で ASCII 対応なんだからチャネルズはいらないんじゃないかみたいな疑問を持つ方もしかしたらいらっしゃるかもしれないんですけれども、先ほどお見せした ASCII ASCII パイの後、 ASCII パイをもう少し開いていくんです、再び開いていくんですけれども、このジャンゴコアハンドルに入っている ASCII ハンドラーですね、これちゃんとよく見るとスコープタイプが HTTP じゃなかったら例外が送付されるようになっています。現状ジャンゴが提供している ASCII 対応っていうのはあくまで HTTP に限ります。なので ASCII 自体はその WebSocket とかその HTTP 以外のプロトコルにも対応するために生まれた規格ではあるんですけれども、現状ちょっとまだジャンゴ単体としては HTTP しかサポートがないので、 WebSocket とかを使おうと思うとそれではできないと。実際なんかジャンゴの ASCII 対応が始まった時の、まあ、キータとかですかね、当時だととかを少し眺めると、なんかこう WebSocket を使った処理を書いてみたら動かなかったみたいな話も少し上がってたと思います。実際これはその HTTP しかサポートしてない、明確にもサポートしてないので、まあ、動かないのは当然といえば当然です。でここのコメントにもあるんですけれども、サーブオンリー HTTP コネクションズと、フィックスミーアローとオーバーライドですと、もしやるんだったらオーバーライドしてくれみたいなふうに書かれています。で、現在のチャンネルズの方にも、まあ、その HTTP しかサポートしない、ジャンゴとの噛み合わせのためにドキュメントもちゃんと書かれているんですが、これまた ASCII パイを書き換えろって書いてあるんですね。もはや結構なんかこう、前よりなんか ASCII しか、チャンネルズ2系よりも格量増えているような気がするんですけれども、コードの抜粋としてはこんな感じになっていて、結構書き換わってるんですが、ここの部分は先ほど見せた GetASCII アプリケーション、ジャンゴが提供している ASCII アプリケーションを取得して、それは HTTP の時に割り当てるみたいな書き方になります。 HTTP しかサポートしてないので、 HTTP の時はジャンゴ自体が提供している ASCII アプリケーションに流してあげましょうと。で、あるいは WebSocket みたいに別のプロトコルの時はチャネルズが提供しているところに流しましょうみたいな形で、プロトコルベースのルーティングを頭に書いて分岐をちゃんとしてやりましょうみたいな形で、ドキュメントは案内されています。
ここら辺は実はジャンゴじゃない、チャンネルズ系とかでも、このプロトコルルーティングといってプロトコルタイプルーターか、どのプロトコルだったらどこに処理流すみたいな同じような書き方だったんですけれども、まあ、それがHTTP の場合だけジャンゴに流せるようにちょっと変わったかなと思います。なのでも別に ASCII っていうのはあくまでサーバーとアプリケーションの間の非同期での規格ということで、別に ASCII だから WebSocket が対応してとかそういうことでは決してないというわけです。実際ASCII 対応を歌っている Web アプリケーションフレームワークは結構 WebSocket と HTTP 両方対応してたりとかすることが多いんですけれども、まあ、ちょっと Django としてはまだできてなかったなというところです。チャネルズが本件に入るのかちょっとそこは分かんないんですけど、まだちょっとここまで Django チャネルズの話をしてきて、また再びその Django の ASCII の話に戻っていくんですけれども、パフォーマンスの話というか、実際イメージとして同期的なウィスキーよりも非同期の ASCII の方がまあパフォーマンスがいいんじゃないかみたいな結構イメージは湧くかなと思うんですけれども、まあ、そもそもウィスキーを ASCII に書き換えたら速くなるのかっていう単語ですがちょっと間違っていて、まあ、同期ビューを非同期ビューに書き換えたらまあ速くなるのかっていうところがまあポイントなのかなと思います。で、Django なんですけれども、まあ、3.0 で ASCII のサポートが始まったとは言ってもそのアシンクなビューを作るためのサポートっていうのは 3.1 からようやく入った形でして、 3.1 ってファンクションベースビューですね、クラスベースじゃないやつをアシンクで書けるようになりましたっていうのと、 4.1 で、クラスベース、結構実際 Django を運用するとクラスベースビューの方が多いのかなという気もするんですけれども、そちらがアシンクビューのサポートが入ったので 4.1 であればアシンクのビューで作成することができるようになりました。でこれ結構もう今のところはうちはクラスベースビューだからちょっとアシンクには書き換えられんみたいな、そういうことはまあ基本的にはなくなったのかなと思う。書き換えの土壌は整ってきたかなと思います。でそもそもアシンクどうするかっていうと、これは Django の 4.1 のドキュメントから持ってきたコードですけれども、まあ、こんな感じで今までだと普通にクラスベースビューだとただデフゲットしてたところがアシンクデフゲットに変わるっていうところと、まあ、処理の方ですね、アシンクするのでアウェイト使えるようになるんですけれども、非同期アシンク IO に対応したライブラリーに、まあ、差し替えて処理ができるようになりますという形になります。で、同期処理に関してはシンクとアシンクというデコレーターがあって、それを使うことで、非同期アシンク IO に対応させることができます。ただ、これ自体はなんていうかオーバーヘッドはやっぱりありますので、まあまあ、それを使えば万々歳というわけではないです。でそもそも非同期アシンクにしたときにパフォーマンスメリットを得られるのって CPU バウンドな処理じゃなくて IO バウンドな処理なんですよね。ここら辺は CPU がカツカツな処理を動かしているときに非同期にしたからって別に非同期になる余地がないので早くはならないと。だから基本的に IO バウンドな処理で、まあ、IO バウンドな処理っていうと外部 API の連携で、まあ、HTTP で他の API 叩いているときだったりとか、あるいはファイルの書き込みしているファイル IO だったりとかするんですけれども、やっぱり Django で一番 IO って出てくる、やっぱ ORM が一番大きいな部分かなと思います。で、非同期対応、ORM の非同期対応ってまず実際道半ばなところがあります。道半ばというか 4.1 でようやく手が入ってきたというところでして、 Django 4.1 からアシンクロナスの ORM のインターフェースが入ってきています。でこれ自体はそうですね、フィルターとかしてフィルターしたときに法文で取得するところをアシンク4にすることをしたりとか、あと、ORM からオブジェクト取るときに .get だったりとか .first みたいな、要はそのクエリセットが評価されるタイミングのメソッドに対して、A っていう頭文字をつける、いや、A ゲット A first みたいな感じで、そこで非同期のインターフェースっていうのが、4.1 から入っています。ただ内部的なその D ビットの処理というのはまだ中では同期的なので、まだそこら辺は今後改善が進んでいくという形になっています。ただこういう形ちゃんと Django バージョンを重ねるごとにアシンク IO というかアシンクへの対応が進んでいますので、まあよりネイティブにアシンクを使える未来が近いのかなというふうには思っています。で本当はここでですね、自社のサービスですね、結構アシンクビューに書き換えてこんだけパフォーマンス速くなりましたよって結構情報としてあるんですけれども、結構大体タイムスリープとかぐらい、あるいはなんか外部 API 叩いてるぐらいだったりして、その実際の業務からして本当に速くなるのかっていうのは結構どうなのっていうのがあるんですけれども、ちょっと書き換えるコストがなかなかまだ払えてなくて、実はここでいくつか書き換えてパフォーマンスをお見せしたかったんですが、そこはちょっとまだプロダクションで書き換えるコストを払えていないので、まあ、そのあたりはですね、来年とかでまたですね、実際にCTO が許せばアシンクビューを少しずつ導入していって、
全部書き換えてみたらパフォーマンスが上がった下がった死んだとかサービスが終わったとかそういう話ができればなというふうには思っております。で、ここ最後にまとめに入っていきます。話していた内容ですが、アスキーはウスキーの精神的後継でサーバーとアプリケーション間の規格になりますと。で、ウェブソケットをもし使いたい、ジャンゴでウェブソケットやりたいっていう、場合は今もチャンネルが必要です。あんまりウェブソケットをジャンゴでやってるところ聞かないですけれども、うちはもう4年やって苦しんでます。で、あとジャンゴは 3.0 からアスキーをサポートして、サポート範囲もどんどん増えているので、おそらくこのまま順調にもっと自然にアスキーを書けるような土壌になっていくんじゃないかなと思います。で、アシンクによるメリットや安い土壌が整ってきたので、特に今後 ORM の拡充に期待したいですし、あとラプラスのビューを全部アシンクに書き換えたい人を募集しています。で、最後宣伝になるんですけれども、この後同じ、ここの Python の、ここ PyCon の4か、この同じ場所で、同僚の結城高橋さんが、ソーシャルオースの、発表しますので、もしよろしければこの後引き続き、ご清聴聞いていただければと思います。少し時間余りましたが、よろしいですか。ちょっと4分ほどありますけれども、ここで一旦僕の、発表は終了とさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。ご発表ありがとうございました。何か質問がある方はスライドに書き込みをお願いいたします。スライド見ますといくつか質問が上がっているようですので、ゆっくりいいねが多い順に質問をさせていただきたいと思います。まず一番上に、記述であればすみません、素人質問ですが、アスギー .py が公式に導入される背景は何でしたでしょうか。ジャンゴのプロトコル対応の一環でしょうかとありますが、いかがでしょうか。すいません、そうですね、一番上の質問ですね。はい、上から2番目のこちらの質問ですね。聞こえてるんですか。聞こえますでしょうか。はい、はい、上から2番目の、ちょっと順番が変わりましたね。順番が上のものからいきますね。そうですね、4番目。はい、アスギー .py が公式に導入される背景は何でしたでしょうか。ジャンゴのプロトコル対応の一環でしょうかとありますが、こちらいかがでしょうか。そうですね、もともとチャネルズ自体がジャンゴグループで開発されていて、で、背景もあって、おそらくそのジャンゴ本体に取り込んでいく、アスキー、どっちみちそのユースキーが結構苦しいっていうのは分かっていたので、それで、アスキー対応を始めるときに、チャネルズの、ノウハウを使って取り込んでいったんじゃないかなと思います。ちょっと細かいところ僕も追っかけてはいないです。ありがとうございます。続きまして、パフォーマンス気になっていました。同時に保守性も気になっていました。昨日の発表のですね、アシンク IO の話でも気になっていたのですが、アスギーにした場合はエラー処理も一工夫する必要が出てきたりするのでしょうかとあります。そうですね、それは間違いなくあると思っていて、ちょっとアスキー自体ではまだあまりノウハウが、うちもノウハウはないんですけど、そのチャネルズを導入したタイミングで、ウェブソケット周りはアスキーとして動かす必要があったので、結構その現在のコードも HTTP は同期的で、アスキーについては、好きじゃない、ウェブソケットについては非同期としてアシンクを使っている状況なんですけど、そのアシンクの場合はこうしなきゃいけない、アシンクだからこそハマるみたいなエラー処理は結構あって、そういったところのノウハウが多分今は実際その世の中にあまりまだないかなと思ってるんですね。特にジャンゴのアシンクビューで実際に本番運用しているという情報かなり少ないと思うので、そのあたりはまだハマるところはいっぱい残ってるんじゃないかなと思います。なるほど、ありがとうございます。
続いての質問になります。現状のジャンゴでアシンク IO を導入するとシンクアシンクが混在することになりそうですが、それによるデメリットありますかとありますが、安木のことかもしれないです。そうですね、デメリットは、まあ、間違いなく多分保守性つらいかなっていうのはすごい顕著に思います。なんか個人的にその、まあ、今回書き換えしてみたいねみたいな話は願望としては伝えましたけれども、まあ、実際その既存のビューにアシンクつけるだけで書き換えられるわけではないので、どちらかというともし採用するのはやっぱ新規の方、新規で作るときには採用するか検討するぐらいかなっていうのが実際の温度感だとまだ思ってるんですよね。なので、まあ、無理にその既存のコード書き換えて混在させるのはなかなかまだ僕はリスキーかなと正直思ってます。ありがとうございます。と質問がかなり増えてきていまして、ジャンゴが ASCII もしくは HTTP のみしかサポートされない理由をご存知でしたら教えていただけると助かりますとありますが、なんでなんでしょうね。一回そのチャネルズ、ジャンゴグループがチャネルズ作ってるので、チャネルズの開発自体がちょっとなんか怪しい時代が確かあったと思うんですね。その開発が少し滞るみたいな時があって、それででも今動いて大丈夫になったんです。そのタイミングで結局チャネルズがそのジャンゴに取り込まれるかどうかなのかなと思ってて、そのもし取り込まれチャネルズを取り込むんだったら全然その対応されると思うんですけど、取り込まれてないから対応してないっていうのが正直なっていう感じじゃないかなと思います。チャネルズを残して勝手にジャンゴが多分 WebSocket とかに対応することは多分ないと思うんで、チャネルズが取り込まれるかどうかっていうところなのかなと思います。なるほど、ありがとうございます。そうですね、あといくつかありまして、ORM の今後の拡充に期待とありましたが、具体的にどういった部分がサポートされると完全に ASCII の方がメリットがあると言い切れるようになる感じでしょうかとありますが、いかがでしょうか。今回インターフェースとしてアシンク用のインターフェースが入ったので、インターフェースしか入ってないので内部指摘の処理がまだ同期のはずなんで、そこら辺もちゃんとの非同期のデータベースアダプターとか使ってパフォーマンス的なメリットを得られるようになったらいいのかなと思っています。ありがとうございます。あとは最後にコメントとして、来年のパフォーマンスを聞きたいですかっこアスギかのとありますので、今後とも、はい、わかりました、はい、来年も、はい、無事に書き換え成功してサービスが生き残った場合は CFP を提出したいと思います。はい、ありがとうございます。ではお時間になりましたので、トーク終了とさせていただきたいと思います。質問がある方、もしくは直接お話ししたい方は廊下やオープンスペースでお話しすることもできますので、よろしくお願いいたします。それではご発表ありがとうございました。運営からの連絡と